はい、ここではマスブーケの説明をしていきます。このマスブーケはこのように花が密集した形の花束のことですね。このマスブーケ、形自体は簡単です。真ん中からだんだん徐々にこう下に向かって全体をこう弧を描くように花を落としていく、そういうふうに作っていきます。ただこちら、テキストにも書いてありますが、花と花の色がぶつかり合うためと書いてありますね。それは今こちら例えば黄色一色で作ってますから、これは色と色はぶつかってないので、まあ単色だったらそんなに難しくありません。このように隣に違う色が来た時、またさらに違う色が来る可能性もありますね。なのでそうなってくると、この配色のバランスが難しくなっていくということが明記してあります。それをよく覚えておいてください。はい、もう一つ、出来上がりにより花の長さが変わりますと書いてあります。それは例えば今これバラ10本でマスブーケを作ってます。今分かりやすいようにカバーグリーンはしてません。その時、まあ、バンディングポイントはこの辺りですね、で済んでます。ただこれにお花が足されていくと、例えば今ここにバラ5本あります。これ片方に足していきますね。そうすると、まあこれがもっともっと大きくなってくると、だんだんこのバンディングポイントは下にずれていって、花がどんどんこう片側に、片側とか全体に増えていきますね。そうすると必然的にこの使用するバラの、バラとお花の長さは長くなっていきます。それをテキストに書いてあります。なので皆さんが10本で作るときと、まあ、極端に例えば50本で作るときとは、はるかにこう花の長さが変わってくるということですね。50本でここのバンディングポイントでの花束の制作はできません。もう180度以上になって、こんな状態になってしまいますので、ここで茎が持ちきれなくなります。そうすると必然的にバンディングポイントはこのように下にずれていって、ここで180度展開で押さえるようにしていきます。なのでだんだん花の長さが長くなってくるということですね。これはまあやってみるとよくわかりますので、一応頭の中に置いておいてください。よろしくお願いします。